次は3番目のチーム紹介していきましょう。勢いを武器に1年間戦ってきました。優勝を目指して全力で楽しみますということでございます。紹介しましょう。 from 埼玉ジャンルはニュージャックスウィングでございます。このチームエポック from 台風一回ショーエポックfrom 台風一過でございました。